皆さんこんばんは。人間パワースポットアキラのスピリチュアルトークの時間になりました。いつもご覧いただきありがとうございます。さあ今日はですね、大器晩成、40から50代に苦労が終わって人生が好転する人の5つの特徴ということでいろいろお話をしていきたいと思います。このチャンネルではスピリチュアルをより理解して自分の直感力を高めていって、そして人生にミラクルを引き寄せるそんなコツがわかりますので、興味ある方は最後まで見ていただき、チャンネル登録もお願いいたします。さあ、大器晩成っていうのはね、よく聞く言葉なんですけども、これはどういう意味かと言いますと、大きな才能はゆっくり成熟するということなんだそうです。そしてこのゆっくり成熟したものがですね、年を取った時、偉大な才能ある人は遅れて大成してきますよということなんですね。だから僕、大器晩成なんだよねっていう感じでお話しする人がいると思いますが、僕もですね、若い時に、こういうちょっと占いの人とかになんか見てもらった時にですね、この人は大器晩成ですねって言われて、大器晩成ですかみたいな感じでよく言ってたんですけど、この大器晩成っていうのは、いろいろありますが、やっぱりこの40代、50代っていう時にですね、大器晩成になって変わっていく人が多いわけなんですね。で、この大器晩成する人っていうのは、やっぱりいろいろなジレンマとか苦しい時を過ごしたりするわけなんです。例えばね、若くどんどん成功していったりする人とかを横目に見ながらですね、あれ自分はどうしたんだろうあれダメなのみたいな感じで、頑張ってんのにっていう風にね、なってしまったりする人もいると思うんですが、でも、今日お話しする人とかはね、大器晩成する人なので、自分は大器晩成なんだって、こう、構えてですね、ちゃんと大丈夫って思って見ていただきたいなと思うわけです。でもですね、スピリチュアルなことから見るとですね、やっぱり全てのことに意味があるわけなんですよ。ね。だから大器晩成する人っていうのは、ちゃんとそういう風に、将来、ちょっとある程度年を取ってからですね、40から50代ぐらいになってからですね、成功していくっていう風にもう仕組まれてるわけです。ね、だからそれがあんたがもたもたしてたから遅れたんだよとかそういうわけではなくって、このジレンマとかなんでこんなに頑張ってんのに成功しないんだろう大きくっていう風に思う人っていうのはもうそういう風に決めてきてるので、それを悪いとかですね、自分は遅れてるとかっていう風に悩む必要とかは全くないということなんですね。ただ、自分は大器晩成するのかな、または今日お話しするような特徴はですね、大器晩成したい人が持っておくと必ずいいという特徴なのでですね、自分が大器晩成したいと思っている方で、この特徴がないっていうところがあればですね、ぜひそこを自分で得得する。そんな感じでやっていただきたいということです。ということで今日はですね、大器晩成、40から50代に苦労が終わって人生が好転する人の5つの特徴ということですね。こういうものを持ってる人、こういう感じの特徴の人は大器晩成するので焦らずに自分のやりたいことをですね、やってたらいいよっていうことにもなりますので、ぜひ皆さんに見ていただきたいと思います。それでは一つ目。一つ目は、好きなことをしているということです。大器晩成。ね、その自分の中ではもっとこんな大きいことができて、大きい成功があって思ってるのになかなかそういう形で出てこない。大丈夫なのかな自分は。なぜなんだろうと思っててもですね、やっぱりこの大器晩成する人っていうのは、好きなことをちゃんとしているわけなんですね。だから、この大器晩成って決めてきた人っていうのは、この40、50代までですね、ずっと準備期間だったりするわけです。だからすごく時間がかかるのね。そのため、自分の大器晩成、成功して大きく変わる時のためにですね、ちゃんと自分の魂が進むようにしているんです。だから好きなことっていうのは、この大器晩成するところに向かうためにですね、ちゃんと正しい道を進んでるということになるので、とても大切なわけなんですね。はい。ですから、自分が好きとかですね、そういうものっていうのは大切にして生きている人、そしてそれを実際に行動している人っていうのは大器晩成になる人だということです。そして二つ目はメンタルが強いです。これは
やっぱり僕たちっていうのはそうやって若い時にですね、友達が大成功していって、自分はダメだなって思いがちですね。でも、自分が思う道っていうのがあるわけですよ。自分もこれでやりたいし、これでいけるはずだと思って信じて、歩む道っていうのがあるわけなんですね。だから、普通の人だったら、他の人と比べてしまったりとかして落ち込んだりですね、諦めてしまうという人もかなり多いんですが、この40、50代にですね、大器晩成する人っていうのは、いや、でも絶対自分にも来る。自分も絶対やってやるっていう思いをずっと強く持てるメンタルがとても強い。ね、この周りの人と比べて自分落ち込んでもですね、よし、やってやろうっていう気になれる人なんですね。はい。そして3つ目。3つ目は、地道な努力ができる人です。で、これやっぱりその大器晩成するにはですね、自分の好きなこととかをバーってやってる時間が長いわけです。で、日の目を見ないことが長いわけです。でもそれまで諦めないで、やっぱりコツコツ続けるという必要があるわけなんですね。だからこの地道な努力ができる人っていうのは大切なんです。例えば僕実はすごく飽き性なんです。めちゃくちゃ飽き性なんですけど、でも好きなことってすごく長く続くんです。僕、英語も子供の頃、幼稚園の頃から好きで、英語も大好きで、英語ばっかり勉強しました。もう中学の時とか高校の時とかテスト勉強で、息抜きで英語を勉強してたぐらいなんですね。やっぱりそういうふうにやっているとですね、今、英語を使って通訳とか、バイリンガルの司会をやったりしています。やっぱこういうふうにどんどん花開いてくるわけなんですね。はい。ですから、この、大器晩成する人っていうのはですね、ちゃんと地道な努力をしている方ということになります。はい。そして4つ目。4つ目は、新しいことにも喜んでチャレンジできる人ですね。これはですね、やっぱり大器晩成するにはすごく時間がかかるわけです。自分が40代、50代になる時っていうのはもう時代が2回、3回ぐらい変わってるわけですよね。そうすると、自分の好きなこと、やりたいことがあるんだけども、どんどん形が変わってくるわけです。ね。やっぱりそのことに対して、いや、私のね、若い時はこうだったからって言って、ずっとその時の古い考えを持って、古いやり方を通していると、なかなかこの新しい、自分が40、50代になった時の腹開くっていうことになりにくいってことですね。でも、今新しいこういう時代なんだ。それ取り入れてみよう。ちょっと試してみようとか、こんな感じでいいわけです。それを全部駆使して活かしていくとかってじゃなくても、でもいいんじゃない？そういうのをやってみようっていう、こういう柔軟な気持ちで行動しているということが大器晩成につながっていくということですね。そして5つ目。5つ目は、今、その時を楽しんでいるということです。大器晩成する人って本当にね、もうさっき言ったみたいにいろいろなジレンマを持つわけです。あいつは成功して大きくなって前に進んでいったのに俺はなとかっていう風になるわけです。こんだけ頑張ってるのにって思ったりするわけですよね。でも、大きく認められたり、大成功っていうものはまだ来てないかもしれないけども、実は今お話ししてきたような大器晩成をする特徴を持っている人たちっていうのはやっぱコツコツ自分の好きなことを続けてきたりしていてですね、経験を積んでるわけです。そうすると気づかないんだけども、実はそこにはですね、小さな喜びとか成功を手にしてるわけなんですね。はい。だから、こんなこともできたとか、こんなこともできるようになったとか、なんかこういう人とつながるようになったとかっていうような喜びっていうのは実は気づいてないけどいっぱい起こってたりするわけなんです。で、この大器晩成をしていく人っていうのはもちろんその成功したい、変わりたいというここの目標なんかの大きいところをいつも見てるんですけども、この自分の好きなことをやったり、そこから出てくる、こんな人に会えた、こんなこともできたっていうような今をですね、楽しんでいるわけなんですね。だからこそ、地道な先ほどの努力がしたりとかっていうこともできるってことなんですね。だからこの大器晩成やりたいと思ったりしている人はですね、今の努力を重ねながら、やっぱりそこにも必ず小さい成功とか喜びがあるわけなんです。それに気づいてそれを楽しむっていうことをやられると続いていけることができるっていうことですね。こういうふうにですね、40代を超えてくるとですね、
もっともっとできることとか認められること。30代ぐらいまでやっぱり準備期間というのが大きいわけですね。もっと大きく前進していくわけです。だからそれまでにどうしてって思ったりするような人生を歩んでてもですね、どんどん続けていると40代、50代になって人生が好転していくということはたくさんあるわけなんですね。はい。でも今日お話ししたような特徴を持っている人は特にその続けてきたものが大きく人生の中で花開くということがあるわけです。ですから、自分がそういう風になりたいなと思ってる人は、もう遅いかなとか、そういうことは絶対ありません。ね、40代、50代になってからもですね、こういうことをじゃあ続けてみよう。楽しいことをするとか、メンタル強く地道な努力を続けていく。ね、新しいことにチャレンジしていく。そして、自分の周りの喜びとか小さな成功とかに気づいていく。そういうようなことを続けていくと、この大器晩成の人になれるということなのでね、皆さんぜひ、自分の中に取り入れて大きく人生を変えていっていただきたいと思います。このチャンネルではこのようにスピリチュアルとか芸のこと、海外のことなんかもお話ししています。そういうことに興味があれば、ぜひチャンネル登録をしていただき、アキラの部屋のメンバーになってください。はい。そしてこちら、じゃーん。僕の7ヶ月の霊性開花講座っていうのがあります。これはですね、もう本当に今、ライトワーカー、スピリチュアルの世界でですね、生きていくっていう人が本当に必要であり、なりたい人もたくさんいます。そういう方に向けてですね、ぜひ受けていただきたい講座となっておりますので、詳しくは概要欄をご覧ください。それでは今日も皆さんに愛をお届けして終わりたいと思います。よろしいですか？では、みんなの幸せを祈って、ミラクルラブ届いたかなそれではまたお会いしましょう。さよなら。